はい、というわけで今回は緑ヶ丘駅近くにあります炭火焼き鳥萩さんにお邪魔しております。前回は担々麺 7.5kg のチャレンジをお願いして以来ですね、ちょっとこれ見てくれば、普段の一品料理とかってまだ動画で出したことがなくて、完全にご褒美会になってます。で、あとこの唐揚げとかもデフォルトのメニューであって、あと山盛りのご飯これは安定してるね。で、あとなんか萩さんがこの後いろいろまた出してくださるみたいなので、ちょっとこれで食べつつね、お皿減ったらまた出していただいてみたいな感じで、今回はまったり撮影していきたいなと思ってます。いただきます。いただきます。はい、どうぞ召し上がれ。ありがとうございます。すごく居心地がいい。飲み物お借りくださいね。あ、はい、ありがとうございます。減るかなこれ。大きさはすごい。肉汁めっちゃ溢れる。ありがとうございます。相田さんがこれにポッとやっといてくれれば、うん、はい、ありがとうございます。せせりの唐揚げ、幸せになる。めっちゃ美味しい。本当に幸せだ。この時間までお腹空くの我慢しててよかったです。お酒に合うであろうものはご飯にも絶対合うんですよ。うおー、ありがとうございます。
や、めっちゃ美味しい。鶏肉の概念が変わる。うん、おいしめしめチキン。おっきい。これうちのこのまま1人前でいつも出してるんで。あ、そうなんですか。そうそうそう。すごー。これ1人前の土揚げです。そうです。これ本当に好き。美味しいじゃん。
してるのって思うし、ぼんじり、皮、ネギマ、レバー、つくね、香りが苦手な人に食べてもらいたい。こんな美味しいんだってなるから、お邪魔してます。いろんなものだね。塩の焼き鳥、おありがとうございます。めっちゃある、すごい。皮、ぼんじり、軟骨、レバー、砂肝、ネギマ、で手羽先と、これが丸い串が胸肉、ここ3本のささみで、わさびと梅と柚子胡椒。わー、ありがとうございます、ささみという概念を捨てた方がいいと思う。汁物です。鶏塩ラーメン。ありがとうございます。汁物だ。ちょっと鶏チャーシューを多めに入れてあります。おお、ありがとうございます。あー、これは美味しいや。あー、このね、なんかカツオの香りがすごいする。最後全部ちっちゃいこれ食べてもらわないとね。おお、どう
飲んじゃってください。いやもう本当に飲めますもんね。いや今日は結構食べたと思う。私はもうお腹いっぱいです。やっぱね、でもこうやって久しぶりにゆっくりハギさんのご飯を食べれて、改めてやっぱり美味しかったです。ありがとうございました。ごちそうさまでした。ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあね。いや今日は長時間だったな。あー、コーラが染みる。ありがとうございました。ありがとうございます。普通になんかいつもより食べた気がする。